元文科次官ヘズマ龍奈良市議当選は教育の失敗。元文科次官の前川喜平氏が X で元迷惑系動画配信者のヘズマ龍氏が奈良市議選に当選したことに対して、当選した原因は教育の失敗にある。奈良県と奈良市の教育委員会は強烈な危機感を持たなければならないとポストした。ヘズマ龍氏は立候補者55人中3位で奈良市議選を当選している。これに対してお前が事務次官だったことが一番の失敗だろ。教育の失敗なら文科省にいた前川のせいだろ。前川はスケベよりはマシと有権者が判断したのだから黙ってなさいな。と批判が殺到。これにはヘズマ龍氏本人も、これ以上奈良の人々の悪口を言わないでくださいとリプライをしていた。みんなはどう思う？出会い系バーで女の子にお小遣いあげて、貧困調査やーとか言うてた人間が何を言うてんねん。一番教育の失敗を体現してるやんけ。政府に都合のいい人間ばかりを育てることが教育やって言うならそら失敗やわな。見直すべきは教育委員会でも何でもなくて汚職された政治家どもやと思うけど。